おはようございます。アッキーの読み上げ座の時間です。ただいまから3桁15口加算加減算。ご和算で願いましては、687円なり、321円なり、402円なり、540円なり、913円なり、352円なり、563円なり、897円なり、203円なり、142円なり、974円なり、501円なり、419円なり、768円なり、680円では、その答えは8362。ご和算で願いましては、128円なり、547円なり、673円なり、986円なり、359円なり、245円なり、413円なり、980円なり、506円なり、987円なり、129円なり、360円なり、732円なり、654円なり、871円では、その答えは8570。願いましては、740円なり、609円なり、426円なり、952円なり、374円なり、510円なり、746円なり、835円なり、491円なり、703円なり、182円なり、358円なり、607円なり、926円なり、249円では、その答えは8708。願いましては、241円なり、698円なり、ひいては482円なり、加えて953円なり、ひいては536円なり、加えて287円なり、ひいては306円なり、加えて430円なり、ひいては175円なり、加えて948円なり、ひいては821円なり、加えて694円なり、569円なり、201円なり、735円では、その答えは3436。願いましては、178円なり、849円なり、903円なり、285円なり、956円なり、ひいては629円なり、ひいては795円なり、ひいては856円なり、加えて603円なり、ひいては310円なり、加えて148円なり、932円なり、ひいては517円なり、加えて204円なり、487円では、その答えは2438。はい、ここまでです。最後の答えね、2438です。はい、繰り返しの練習頑張られてくださいね。じゃあ、またね。バイバイ。